このパネル展は NPO 団体が4年前から催しているものです。熊本市の下通アーケードでは2012年の九州北部豪雨などの被害の様子がパネル展示されています。また今年で発生から70年経つ白川大水害について、水がどの高さまで押し寄せたかが分かる表示もあり、通りがかった人たちが足を止めて見入っていました。小学校5年生の時に水害にあった、昭和28年。一般の人はなかなか普段は思い出さないでしょ。なんかそれいい機会じゃないですか。いかに自分の自身、あるいは自分の家族の身の安全を守れるか、そういう意識を持っていただきたいというのが、この行事の一番の狙いです。この展示は明日まで行われています。